15年ぐらい前に、うん、大きい老人ホームができたんですよ。で、都会からみんな来てて、三浦っていうその野菜のいいところに引っ越ししてきて、普通の野菜じゃなくて安全で美味しい野菜を食べたいよねっていう意見がいっぱい出て、うん、じゃあ教わりながらやってみようかっていうことからなんですよね。本来の時期のものしか作らないか、ハウスはありません。全部土地です。で、この辺は普通4月末までは農薬いらないんですよ。気温が下がると虫はいなくなっちゃうんですよ。でも5月6月になって気温が高いと当然温度は上がって虫が発生もありますから、連のというか特別栽培で、1人ぐらい虫に食われてもいいよねっていうような考えのやり方でやってる。野菜本来の味を味わっていただきたいっていうのがありまして、もっと美味しいキュウリだとか美味しいキャベツだとか、そういうところにそのこだわるにはあんまり濃いドレッシングやめましょうよ生産側も頑張ってますので、食べられる方も